の新駅の方が、火つきやすいのですが、つきちゃう。こっちは5、4時で火持ちがいいそうです。それをちょっと聞いたもんで今日は試して
がりに味がするとこから、全然味付け野菜の方もきれいに味が染み上がって美味しい。長いですね。トレセンでよく買うやつで。ショートの方がね、やっぱ見る人は多いわ。今試しにショート何本かな見とはんの。みんな食いつく動画を上げるの。なんか別に自分がリンクさせるわけじゃないのだけど。だからハーレーのタグ的な。具がネギしか入ってません。ショート横で撮っても大丈だるさとかのその倦怠感みたいなのないがだけど、めっちゃめちゃだからな。俺前もって強いんだからなと思うよ。水曜ヒール受けて、ちょっと前に受けて、ちょっと入れるよね。この後半の入れると。巻きどう買っていくそうなの？うん。普通に切る？楽やったんですか？